電子辞書は中学生ぐらいから買った方がいいですか？いや別にいらないんじゃないですか。電子と紙で違いは何かって言ったら、紙は記憶に残りやすい、電子は調べるのが早い。メリットとデメリットがある感じですね。で電子の方が分かりやすいとか覚えやすいとかっていう子もいるんでしょうけど、基本的には僕あんま聞いたことないですね。あと電子辞書中学生ぐらいだったら中古とかのやつ買った方がいいっすよ。なんでかっていうと中学英語と高校英語ってちょっと違うんで、電子辞書はまあ僕は好みだと思うんですけど、高校では買った方がいいと思いますね。だけど結局電子辞書買ってる子がなんか学力が高いかって言われるとそうでもないし、電子辞書を調べるスピードが上がるのでいいと思ってました。先生のアドバイスよくわかりました。ありがとうございました。上がるのは上がるんですけど、上がっても例えば皆さん携帯電話持ってるじゃないですか。携帯電話でいろいろ調べるじゃないですか。それネットサーフィンって言うんですけども、じゃあそれ今日調べたやつ全部覚えてますか？何を調べたか、その調べた内容覚えてますか？